この正面、この正面に刃物を売ってる。もう一つ狙おう。もうすぐ来るぞ。2匹。縦に2匹並んでる。よし。ここに打って、で、すぐ時にこう2つあります。あ、気づいた、気づいた。上。あ、降ったか。なんか頭下にしたぞ。よっしゃ、出た。上流向かう刃物を狙って切りました。面白い。絹が見えないけど、刃物が見えたら切れるんですね。よし。よし、出た。はい、取りました。40弱ぐらいあるな。だいぶ上がっていたんでしょうか。はい。38、9ですね。はい、綺麗なチームです。